MacOS ビッグサーにアップデート後に、そろそろフラスクで機械学習ウェブアプリ開発をしていこうと思い立ち、ローカルのプログラミング環境を整えることにしました。今回は Python プログラミングで使っている PyEnv で、しばらくの間通常の方法では新たにインストールできなくなっていたので、解決策などの情報をまとめておきます。このようなエラー出力がありました。暫定的な対応として GitHub の PyEnv のリポジトリ内のイシューズのコメントを参考に対応していましたが、この方法では一見すると意味不明で、プログラミング初学者の方にとっては不安になりますよね。試しに PyEnv をアップデートしてみたところ、ホームブルーで PyEnv をインストールした場合はブルーアップグレード PyEnv でアップデートできます。なんと PyEnv インストールで指定した Python のバージョンを新たにインストールできるようになりました。ローカル環境でプログラミングを始める際の難点として開発環境の構築があります。今回の情報がこれから Mac で Python プログラミングなどを始めてみたい方や、現在機械学習プログラミングを学ばれている方の参考になることがありましたら幸いです。 PyEnv が使えるとバージョン指定のあるサンプルコードを実行する際や、ローカル環境で仮想環境構築などの際に便利ですね。